方が忙しかったイメージがあるから、うん、なんかそうかも、うん、一番初めの頃は本当もう絶え間なくサインが来るから終わった後頭の後ろしびれてくるから割とすげえ親孝行したなっていう感じ。それはある。私も言われた。親孝行したねって言われた。あ、そう。結構反響ありました。ありました。いや、ありましたね。近所のおばちゃんが優しくなった。どうも、シシドカフカです。スパイアドラムのケンタです。ドラマーの伊藤大地です。イズポンです。パーカッションの畠山優です。アルゼンチンにいる、プロデューサーでありパーカッショニストのサンティアゴ・バスケスが作ったリズム・ウィズ・サインズというハンドサインを駆使して音楽をその場で作り上げるっていう、バンドです。エルテンボは、はい、いくつぐらいですか。私が多分使えるのが細かく数えて70から80だと思ってるんですけど、いや本当にこういうのを数えてですね、はい、インストールされてるのがちょっと分かんない。されてなきゃ困りますよ。いやいやいや70もされてるんだろうかっていう。あ、でもだって細かく数えたらそれぐらいするんじゃないかな。全部入れて、うん、入れて、これも1、これも1個ずつ入れたら確かにあるかもしれない。あると思います。今やオリジナルのね。あ、そうですね。あ、そうですね。我々ですね。サンティアゴは使ってないエルテンポオリジナルのサインもみんなでこう考えて作ったりして、あ、どんどん増えていってる。はい、曲によってやっぱ展開が早い方が面白いんじゃないかなって思うのもあって、そうしてる時もありますし、前よりでもなんとなく早く変えなきゃ、景色を変えなきゃってあんまり焦ってなくて、その皆さんがもう鳴ってるビートを聴いてるだけで絶対に心地いいはずなので、楽しいはずなので、それをこう皆さんに存分に聞いていただきながら、割と私の心としては焦らず余裕を持って次の展開を考えているっていうのはありますね。初期の頃の方が忙しかったイメージがあるから、うん、なんかそうかもしれない、うん、一番初めの頃は本当もう絶え間なくサインが来るから、ね、終わった後頭の後ろしびれてくるから、ね、そういう感じだったんですけど、目も疲れちゃって、最近はなんかもうちょっとゆとりがなんかあるかなっていう気もするし、うん、まあそうかと思うとすぐ、あ、やっぱこの辺変わってねえなみたいな早えなみたいな、削除もう次行くんですかみたいな、うん、カフカちゃんの指のこの速さはすごく速くなって、あ、なりました、めちゃくちゃ見やすくなりました、ね、そういう連続の分、なんかそういうのも速くなったかもしれないです、うん、とこうお客さんの前で何度も演奏をこう、ね、あのすることによって、なんかこうどう盛り上げたらエルテンポらしいかっていう、そので最初は本場のアルゼンチンの映像をみんなで見て、あ、こういうもんなのかっていうところから、だんだんこうバンド感っていうのが出てきて、多分盛り上げ方ワンステージのこう感覚がなんか共有されてきて、なんかそれがこうサインのテンポ感だったり、あのさっきあの質問にあったこう最初に出すリズムの感覚だったりっていうのが、なんかこうだんだんみんなこう、あ、こういう感じかなっていうのが分かってきたんじゃないかなって、最近こう今年になって思うっていうか、なんか早くなったので言えば、多分前はそれこそ常にサインを出してたっていうのは、サインをみんなに理解してもらうために多分ゆっくりずっとサインを出してるんだけど、多分それを理解した理解したって何度も何度も出して、そこから景色変えてるんですけど、早くなったで言えば本当にその場で急にバッて出しても皆さんが反応してくれるようになったので、パッと思いついたのバッてできるようになったっていうのは、もしかして聴いてる側の方は その景色の変わり方が急に来るっていうのはあるかもしれないですね。いっぱいやりすぎて、やりすぎて、苦手頼むからそれだけは出さないでくれってありますよ、これとかね、これね、あのライブでは出さないんですけど、皆様を苦しめるあの頭の体操みたいなサインが結構いっぱいあって、うん、それがこうね、皆さんがこうガッと掴んでくださったらライブでも披露しようと思っているものが結構あったりだとか、いや、あれは難しいっすよね、あれは難しい、本当に。でもまだまだ先があるんですよ、まだまだサンティアゴの考えたもっと難しいやつがいっぱいあるので、 そこにね、こう追いついていけたらいいなと思うんですけど、はい、あ、これもね、これもね、これもね、あ、それもまあ難しいですね、はい、まだほとんど出したことのないですね。これは、フィル・イン・ザ・ギャップスっていう名前だったかな、っていう、じゃあ例えば指示された人が叩いたフレーズの休符を叩く、
相手みんなが給付を叩くっていうカウンターみたいな、あ、そうですそうですっていうのをこうずっとラリーしたりとかっていうのがあるんですけど、やっぱり真似するのは簡単なんですけど、その合間を埋めるっていう、うん、それを即座に変換するっていう、猫用馬ってタッタッタッタのうちタンタンって叩かれたらそれを聞いた方がタンタって返さなきゃいけないんですけど、まあ、これは簡単でタンタタだったら歌だし歌で返すとかそういう風になってて、でも僕ら普段音楽やっててそんないちいち自分の叩いてることを音符化してないわけですよ。その時自然発生に出たものをいちいち音符化して叩いてないから、その習慣がないから、そのサインはやっぱり人の叩いてることを常に音符化して聞いてないとそれが判別できないわけで、そこがめちゃ大変なんですよね。大変ですね。数学大体大変、本当数学不思議な、ね、常に変換、音符化して変換していくっていう脳みそも結構必要な部分もあって、常に自分が何を伝えてるかって把握してないと、それが理想なんですよね。まあもう現実はそんなにかあのできてる時とやっぱ頭興奮してきたらそういうこと抜けちゃうから、そのせめぎ合いですよね。せめぎ合ってんだ。まあ、あのまずそのエルテンポ の, その楽器ステージ上に、まあ、ドラムっていうのは、まあ、ちっちゃいドラムセットと、まあ、ドラムソロのね大きなセットと2台しかないんですよ。で基本的にはみんなこうあの、ね、ティンバーだったりね、こう割とプリミティブな楽器、まあ、パーカッションの方をドラマーも担当するんですけど、まあ、そこの時点でもうなんか、ね、感覚がもう違うし、全然違いますね。あの自分は今はミニドラムでこう割と下地っていうかの場所にいるんですけど、ティンバーを一緒にこうやることもあったりとかして、なんかこう普段のこう音楽曲への接し方と全く違う感覚はやっぱりあります。はい、ドラマの人だと一人で成立できちゃいますもんね、ビートが。そうそうそう、パーカッションって結構こう分担して、うん、1個作っていくみたいな感覚があるから、その脳になるの大変でした結構。そのなんかずっと叩いてなきゃいけないじゃないですか僕らドラマーだと、うん、でもなんか僕ねティンパウとかだと割とそのなんだろうな上物的なパーカッションの中ではですよね。そうだからこう印象的なフレーズを叩いてればいいっていう場所なんで、そんなに叩かなくていいよっていうのはあんまり理解できてなかったっていうか、そうだからそこの脳を変えないといけなかったなっていうのがありますね。個人的にはドラマーの方が、ドラマーがドラマを叩くセクションがあるじゃないですか、あのなんか水を得た魚感だけみんな戻ってきたぜ、みんな走るみんなすげえ肩回しぶりパーカッショニストさんだけでこう何人かで一緒にやるのと、ドラマーさんがパーカッションを叩いて一緒にやるのの違いはあったりしますか？まあ、やっぱ全然だからそこはもう別物っていうか、作るビートが違う、やっぱパーカッショニストはその本当ドラマーを全部分解してるようなところがあって、それが楽しいっていう感覚だけど、ドラマの人ってやっぱどっかに自分がビートを支えているとか土台をやるんだみたいな意識があるから、その意識がパーカッションの人はそこまでなかったりして、ずれてたりするのもなんか全部含めてグルーヴだからみたいな、すごい解釈が幅広い人が多いから、そこがこうなんだろうな、あんま言葉でこうとは言えないけどやっぱ全然違う雰囲気になるっていうのはあるんですね。どっちもなんかあるっていうか、まあ、僕もそのそういこういう風にやるときはそういう意識だけど、例えば歌の人の伴奏とかをパーカッションでやるとかになるとそういう意識を、あの持ってやるし、ですよね。なんか現場によってなんか現場によってそうそうですね。パーカッションいろんなものに変化するから、そうそうそう、上に乗っかる時と、こう支えになんなきゃいけない、なんなきゃいけない時と、色々あるとなんかこんな言い方しかできないんですけど、こう久しぶりの学園祭って言ったらあれですけど、みんなで行こう一つのもの、もう自分たち以外にね相当な人数、いろんな出演者の方がいて、まあ、あのそういう気持ちっていうかなんかこう作り上げるっていう。こう普段やっているライブとはちょっとまた違って、しかもこう今までやってきた参加してきた、まあ、ライブというならばあの中では本当に一番大きい規模だったと思うし、あの自分個人的には楽しみました、はい、いやなんでしょうね。でもやってることはねやっぱりいつもと、まあ、衣装とかはまた違いましたけど、よかったね、
全然なんか変わんない感じだったんですけど、終わった後の方が僕は割とすげえ親孝行したなっていう感じがしたそれはある、うん、なんか私も言われた、うん、孝行したねって言われた。あ、そう、結構反響ありました、うん、ありました、いやありましたね、うん、近所のおばちゃんが優しくなったやっぱほら理解されない職業で、ね、平日昼間からねプラプラしてたりあそこの家のお父さんは何なんだっていうのは、うん、はぁみたいな、うん、あ、それは、ね、よかったことですね、確かに、うん、確かに、うん、まあこれも想像ができなくて、愛ちゃんが入ったらどんな風になるんだろうっていうのはまたかなり未知数なんですけど、私愛ちゃんのピアノが本当に好きで、で本当にピアノは打楽器だなっていうのを改めてこう感じるプレイヤーなので、そういった意味ではもうあの結構すんなり馴染むんじゃないかなと思ってます。なのでいつものエルテンポにかなりあの彩りを加えてくれる存在なんじゃないかなと。本当だったらもうちょっと音階にアプローチしていろいろできるんだと思うんですけど、何せ私が音階の出る楽器を一つもできないので、そういった意味でも知識がまだ追いついていないので、それは今後まださらに勉強してもっと面白いものを作れるように頑張っていきたいなと思ってます。絶対に合うなと思っていて、で愛ちゃんとあの雑誌で対談した時にエルテンポの話したら、知ってる知ってる、やりたいやりたいってすごい前のめりでそう言ってくださったので、今回ブルーノートのね常連でもありますし、愛ちゃんと一緒にブルーノート叩けるの面白そうだなと思ってます、うん、はい、ね、そうやっぱり配信とかも増えてきましたけど、やっぱり特にエルテンポってその場で今あったぞとかっていう、うん、そのガッチッとハマった瞬間っていうのは気持ちいいもん ね臨場感っていうのは半端ないんじゃないかなと思う、うん、あとやっぱ音圧がすごいから打楽器陣って、うん、そうですね、それはやっぱこう生で感じる、体で感じる感じが、そうバーってくるよね、体感してほしいなと思ってます、はい、頑張ります。よよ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 、それ俺らが言うやつですよ、プレイヤーが、そうプレイヤーが言うやつですよ、ね、皆さんが輝くかどうかも私次第かなと思うところもあるわけですよ。でその本当にいかにその場でその場の鳴ってる音を楽しんで遊べるかっていうのにかかってるので、意外と準備できることがないので、うん、そうですね、そう、だから皆さんもこう準備頑張ります、練習頑張りますとかそういうことでもないというか、だから頑張りますそれしか言えない、体調管理、あ、そう、一番かもしれない、でもそこはダメだから、そう、頭を働く、頭をこう入るようにしてみんなで一丸となって頑張ります私たちエルテンポのライブが、11月の20日の土曜日に東京のブルーノートにて行われます。チケットほぼソールドアウトしてしまってるんですけれども、配信もございますので皆さんぜひぜひご覧ください。スペシャルゲストは桑原愛ちゃんです。お見逃しなく。それでは11月20日にお会いしましょう。